ついに来た中国海軍三空母時代。2025年11月、電磁式の発信機を備える空母福建が就越し、海南島の基地からついに空母3隻体制が動き出した。大連の造船所では次の原子力空母とみられる動きが強まり、武漢の陸上で使う模擬艦も改修が進み、艦載運用の準備が加速する。さらにカタパルト付きの大型強襲揚陸艦076型一戦が初の行使を迎え、艦上で無人戦闘機を運用する構想が現実味を帯びてきた。水上打撃の要では大型駆逐艦055型が出揃い、長射程の対艦ミサイルの試射も確認され、火力は一段と伸び、豪州周海や台湾周辺の実弾訓練に加え、12月には自衛隊機へのレーダー照射が報じられ、周辺国の体制見直しが進んでいる。